この問題について私は田中さんとも皆さんとも全く考え方が違うんですね。で、私この慰安婦問題についてかなり深く当時のこの93年の河野談を出した人々、河野洋平さんも含めて、当時の東京におられた江大使、江路明さんというんですかね、にもソウルまで行って取材をいたしました。で、当時 その外務省の要人の谷野さんたちにもみんな取材をいたしました。で、その時にですね、韓国政府の方でその慰安婦の女性たちのことについて、その日本からの謝罪が欲しいと。で、それはその彼女たちの名誉のためにぜひ日本側がその強制したということを言ってほしいということ、当時の新聞報道を見るとですね、談話が出る前にもうその少なくとも強制性を認めなければならないみたいなものがずっと書かれてあるんですね。これ時系列に見ると非常に面白いですね。で、私は聞きました。どういう資料があったんですかと。資料全くなかったと。ワシントンにあるといえばワシントンの公文書館に飛んで行って調べてみたけども、そこもなかったと。韓国側から出されたものにも日本政府それから軍がですね強制連行したという証拠はなかったと。だけれども女性たちの話をとにかく聞いてくださいということで、16名の慰安婦だったという女性たちのお話を聞きましたけれども、その聞き方というのはこちら側の質問とかですね、そういったものは一切許されずに全部一方的にお話を聞いたそうです。で、そのお話の内容は未だに公開されていません。私は情報公開してほしいと思ってるんですね。どんなことをおっしゃったか、どんなひどいことを本当に日本がしたのであるならばですね、聞きたいと思います。でも情報公開されていません。で、それを見た方々はですね、これが強制連行だったということはどうも言えないと。じゃあなぜ河野さんがですね、強制性を認めたのかということについて、これは当時の文藝春秋というものに私きちんと記事を書きましたけれども、韓国側からどうしても女性たちのメンツのために認めてやってほしいと。もし日本側がそれをするのであるならば、経済的な保障は求めませんし、また慰安婦の問題についてこれから取り上げることもしませんというアウンの呼吸の暗黙の了解があったって言うんですよ。で、私はそれは念書にしたんですかと聞きました。石原官房副長官だった方にですね、そしたら、いや、そんなことができるような状況ではなかったということで、で、河野洋平さんにも私このことについて、その強制ということについて伺いましたら、精神的な強制であるとか時代背景としての強制ということをおっしゃいました。で、私はですね、ぜひこの慰安婦の方々の事情聴取した事情聴取といっても一方的な話ですけども、それを公開してほしいということと、やっぱり私は日本政府のですね、これは田中さんに対する注文でもあるんですけれども、82年の教科書書き換え事件の時もあれは誤報だったんですよ。文部省は非常にあの時の宮沢官房長官談話をですね、出すことを嫌ったんですけども、外務省の主導であの時その近隣諸国条項も入れてですね、誤った。この慰安婦の問題について、確かに女性としてですよ、これは本当に嫌だったと思います。本当に気の毒だったと思いますけれども、そのことと日本国が国家としてこれを強制したとかですね、そのことを認める、事実でないものを認めるということは全く違うことだと思いますね。ですから人道的に何かをするということなら私も賛成ですけれども、日本国がですね、きちんとしたその主張もしないでですね、このようなことを延々と続けるということはお互いのためにならないと私は思います。日本の中ではどういう議論になるような気がするのでね、軍の強制云々ということが多分この談話に書かれているわけではないと思いますよ。要するに軍の、大きく言えばね、そのまさに軍の慰安書、あの時軍とおっしゃらなかったけれども、慰安書その前後で軍のことがたくさん書いてありますから、事実上軍にというふうに取られるんです。だから軍の関与があったと。それは確かにね、ああいう慰安婦を作り軍隊が一緒に連れて行ったわけだから、大きく言えばね、いろんな国の人の女性の尊厳を傷つけたということについては私は事実だと思うんですよ。で、それに対して法的には決着がついた問題だから、人道的道義的に日本としてやるべきことをやりますと言ってやることは、私は悪いとは全く思いません。ですから、そこは認めますけれどもね、
強制という意味、範囲がですね、あんまり幅すぎるんですが、狭い意味での強制だってですね、1993年以降ですね、アメリカの文書とか、例えばインドネシアとか中国のね、日本軍が占領した地域での強制連行なんかあったという事実が明らかにされたんですね。それとさっき韓国にいらっしゃるハルモニーたちね、おばあさんたちの聞き取り調査なんかおっしゃいましたけど、私も60人ぐらいの聞き取りの文書を読んだことがありますね。その中で10人ぐらいはですね、やっぱり強制連行に関わるような事実をはっきり言ってます。あのような生きてる資料があるんですね。あれを否定すれば、あれはちょっと難しいね。最近日本人の中でですね、あれはただの売春婦だとかなんとか言っちゃうんですけどね、あれはちょっと女性ハルモニーたちのですね、そう、インドネシアの事例はね、日本はそのことが分かった時に直ちにその慰安所を閉めました。でその担当者は後に死刑になりました。そしてその他 のアメリカの公文書館で見つかった文書はですね、これはもうアメリカの公文書、アメリカ人が調べたわけですけれども、日本のその強制を示すようなものではなくって、慰安婦の人たちがかなり自由を持って経済的に豊かでということを書いてありましたね。それは必ずしも日本による強制ということにはならないと思います。これこの問題、おそらく大事な問題だと思いますけれど、多分まだまだ時間かかると。これはね、木村さん、この議論いけないんですよ、きちんと言いませんから、きちんと堂々と議論すべきだと思います。日本の中も含めて、ここでですね、こういうことも含めてね、韓国の人たちがその日本にじゃあ何をしてほしいと思ってるのか、先ほどあったように、何回謝ればっていう思いを持ってる日本人は少なくないと思います。どうすればいいのか、どうしてほしいのかっていう思いを、その答えをする前にですね、今の慰安婦のことについては、国際の社会が考えていることとですね、日本の中で議論していることがあまりにも認識のギャップがあると思いますね。だから日本がいくら正しくですね、これは強制ではないとおっしゃってもですね、国際の社会はそういうふうには見てないと思います。だからその認識のギャップをですね、とりあえず日本側からですね、自らそれがなんでそういう認識のギャップができるのかということをですね、まず考えることだと思いますね。その後で韓国側が求めていることはですね、やっぱり国家の責任についてきちんと日本側 の反省と謝罪ということなんですね。それがなんで今更そういうことを言うのかと言ったらば、いつも日本側は93年のですね、河野談話があって、その後 の95年の村山談話があったんですけれども、その後になるとその次々先ほど私が話した通り、次々ですね、日本がですね、暴言が出たり、それとそのことを覆すという発言も出ているわけなんですね。それで日本側の本心はどこにあるかということに疑わしいことになるわけなんですね。だから韓国 のお金のことについては、韓国 の政府がそれを責任を持ってですね、まずそういうことをきちんと保証して、今もやっているわけなんですね。だから日本側に求めていることは謝罪と反省 の小さな、ね、そういうことだと。それはおかしいというのがね、暴言云々って言われるけれども、人間いろんな人はいろんな歴史認識を持ってるんですよ。ただ日本国の総理大臣は、村山談話もそうです、それから1998年のね、その小渕さんとキム・デジュンさん署名してるんですよ。一国の首脳の間で交わされた文書があるんですよ。それをね、何か発言があると、いやこれは日本だと、それはおかしい。いや木村さん、これやはりずっとやってきたんですが、分かり合えないんですかね。そうですね、分かり合えないっていうよりも、とにかくハードルが高すぎるんですね。さっきも言ったんですけど、本心であるとか誠意であるとか真実のっていうのは
なかなか追求できるものではないですし、もっと言えば例えばイギリスとインドだとかフランスとベトナムの間で真実の真の理解の和解があるのかって多分そんなもんないんですよね。でもっと言えばハードルを上げずににもかかわらず、まあ、隣の国だって関係もあるわけなのでどうやって作っていくのか、そろそろ発想を変えないといけないんじゃないかっていうふうに思います。ジャーナリストとして一つ発言していいですか。慰安婦問題で日本が強制連行したということの文書の元々の元になっているものの一つに吉田誠二さんという人が書いた私の戦争犯罪朝鮮人強制連行という本があるんです。でこの本がですね1983年に日本で出ました。89年に韓国語ハングルに訳されました。そうした時に韓国の記者の方でですね最初とにこの吉田誠二という人はその女性を200人慰安婦狩りに集めに行ったということをまあ証言してるんですけども、この許さんという最終新聞という新聞社の許という女性の記者がですねもうすごく怒って調べたんですよ。でいろんな村々に行って調べてここから何人強制的に連れて行かれたのかということを聞いたらですね、例えば当時85歳のチョン・オクタンさんという人がですねここは250軒ぐらいしかない小さい村だと、そこから15人も16人も連れて行かれたら大変なことだけれどもそんなことはないということを言ってんですね。またそこの郷土の歴史を調べる郷土歴史学者という金宝玉さんという人がですねこの本は全くその本と呼ぶこともできないようなものだと、個人のその軽薄な金儲け主義で書かれたということまで言ってて、どうして日本人はこういう本を書くんですかと逆に日本人に質問してるんですね。でこれは最終新聞の署名入りの記事ですよ。どうしてこういうことが韓国の例えば朝鮮日報に出ないんですか。朝鮮日報今年の9月6日この吉田誠二の本を再び取り上げてこれはもう書いてる、はい、これは非常におかしいと思いますね。すいません、大事な問題だと思うんですが、はい、放送時間も、はい、迫ってきていて、やっぱりせっかくこうやって集まってるの で、 うで、ね、どうしたらいいのかを考えていきたいと思います。いいですか。いいです。櫻井さん今日は本当にいろいろ今まで多分言いたかったことだと思いますがおっしゃって、でも どうしていったらいいんですかねこの関係をね。パク・チョンヒ大統領がですね素晴らしいことをおっしゃってるんですよ。1965年にそれはですね恨むべき昨日の敵とも必要ならば今日と明日のために手を結ばなければならない、そういう覚悟で自分は日韓基本条約を結んだんだということをおっしゃってるわけですね。今本当に私たちはこの言葉を思い出すべきだと思いますよ。朝鮮半島の置かれている厳しい立場、北朝鮮、その後ろの中国で、さっきのここの一人の方がですね日中韓の中で日本だけが孤立すると言いました。じゃあ中国と韓国が手を組んでどうなるんですか。私はそのことを言いたい。日本と韓国こそが本当に協力し合ってこの中国北朝鮮の危機にですね何とか対処しなきゃいけないわけですね。明日と来年と50年先の未来を考えたら本当に今日韓の国を思う人たちはですねきちんとしたその理解と提携の立場に立たなければこれはもう取り返しがつかないと思いますよ。そうですね、戦後はですねもう67年になってますので、うん、日本側はですねもう歴史清算というのをですねもうしてもいい時期に来てるんじゃないかと私思うんですね。それでその歴史問題は、まあ、一日でですね解決するものじゃないんですから管理しながらですねもっと未来志向的に行くべきなんですけれども、その日韓の葛藤があったとしてもですねこの日韓の全体のですね関係が悪くならないようにそういうなんかこうそういうふうな装置をですねお互い取った方がいいんじゃないかなと私は思います。そのためにはね歴史観が違いますということをお互いに認め合わなきゃいけないですね。同じふうに言ってください、同じふうに感じてくださいということを要求し合うということはこれは問題解決には全くなりませんね。違うということを認め合うということが基本になるべきだと思います。どうでしょうか。いや、 やっぱりあれ前提としてはね、韓国と日本の場合は価値観を共有するということもあるから、普遍的な価値というねそれを対峙しながら、例えば十分違反問題だってですね人道的な女性の人権とかなんか新しい基準からのですねアプローチも大事なことですから、価値観というよりも歴史問題において歴史認識において
意識を一致させるということはいかなる国にとっても難しい、ですからそこは違いますねということを認め合って、その上に立って人権人道自由民主主義国際法の遵守、そうしたことについては協力し合い